環状豊橋浜松の順に各駅の停車です。信号が丸下にすぐ発車します。ご乗車になってお待ちください。業務連絡14番線監視します。了解です。黄色い電池ブロックの内側までお下がりください。自由席は1号車から3号車です。この電車は途中新横浜品川に停まります。のぞみ